はい、こんばんは、どんチャンネルです。8月11日の夜、まあ今日日曜日休みってことでね、映画を見てきたので感想をいきます。タイトルは、ブルーピリオド。先にね、あらすじいきますね。生きている実感が持てなかった、あの青い絵を描くまでは。これは空っぽだった俺が初めて挑む物語。そつなく器用に生きてきた高校生矢口八虎は、苦手な美術の授業の課題、私の好きな風景に困っていた。悩んだ末に一番好きな明け方の青い渋谷を描いてみた。その時、絵を通じて初めて本当の自分をさらけ出せたような気がした八虎は、美術に興味を持ち始め、どんどんのめり込んでいく。そして、国内最難関の美術大学への受験を決意するのだが、てんてんてん。立ちはだかる才能あふれるライバルたち。正解のないアートという大きな壁。経験も才能も持ってない自分はどう戦う？苦悩と挫折の果てに、八虎は自分だけの色で描くことができるのか。っていうね。まあ、劇場でトレーラーは見て、なんか雰囲気良さそうだったんで見に行こうと思いました。で、ブルーピリオドの意味っていうのは何かというと、さっきね、ちょこちょこって検索してみたんだけど、ピカソにね、関わる言葉みたいで、ブルーピリオドとはピカソの20代前半の画風を指し、そこから転じて孤独で不安な青年期を表す言葉。成績優秀かつスクールカースト上位の八虎でしたが、一枚の絵に心奪われて芸大を目指すことになりますっていう一文からね、まあ想像できるのかなと。まあ北野武監督の映画も北野ブルーとか言われたりするしね、まあそういうふうな手合いだと思います。で、主演のね、八虎を演じているのが前田郷敦さん。千葉真一さんの息子さんなんですってね、調べたら。ああ、なるほどと思いました。で、それに絡んでくる、まあ、重要な役どころの女装している高校生、なんだっけ、ゆかり？なんかその名前の人が演じているのが、高橋文哉さん。高橋文哉さんって普通の男性でさ、メイクとかでね、すごい、見えるんやねと思ってね、びっくりしましたね。なんか、今女性ってさ、なんかメイクとかでみんな綺麗になれるんですかね。で、あと、僕的に引っかかったのかってピピッとこう、金銭に来たのが、高校の美術の先生を演じているのが、薬師丸ひろ子さん。なんかいい雰囲気でしたね。髪型もちょっといつもと違ったね。で、まあ、美大をお受験するってんで、通う美大予備校の先生が江口のり子さん。まあ、こういう布陣だったらね、見てよかったな、みたいな。で、最初さ、まあ、美術？だから自分が描いた絵を評価されるっていうのはね、どういうふうなことで評価されるのかっていうのは僕全くわからなくて、例えば、今まで見た映画でそういうのがあったのはさ、横浜流星さんの線は僕を描くっていうやつがあって、あれはなんかこう、毛筆でね、なんかこう、日本画的なものを描くっていう話だったけど、今回はね、まあ、いわゆるこう、石膏像をデッサンしてくださいとかさ、縁にある課題が与えられて、まあ、美術大学の試験だからさ、こういうことを書いてくださいっていうのが、まあ、直前に言われるわけですよ。で、それが、得意とか不得意とか、慣れてるとか慣れてないとか、そんなの関係なしに、まあ、その課題に挑戦しなくちゃいけない。で、一つの課題を仕上げるのに、なんか3日間とかね、時間が与えられたりして、もう体力勝負ですかみたいなね、課題もあったりしたりして、まあ僕的にはね、すごい興味津々で見れます。最初もちょっと眠たくてうつらうつらしたところもあったけど、
あとは前編通して楽しく見ることができました。僕もね、小学校時分はね、結構絵が上手くてさ、なんていうの、校内写生大会とかでさ、なんか賞をもらったりしてさ、母親にそれを報告した時にさ、母親から冷たくさ、絵でご飯が食べられんとよって、そういう冷たい言葉をね、言われた、まあ、息子の才能をね、一個ずつ潰していく毒母だったけど、まあね、この八虎さんもさ、まあ、成績はいいんでね、まあ、それこそ、私大だったら慶応とか早稲田に入れるっていう学力を持ってるっていう設定でね、母親はそっちの方向にね、息子が行ってくれるもんと期待していたのに、急に絵を描き出したりしたもんだからね、やっぱりこう不安でね、絵で食べていけないでしょみたいな、やっぱ言葉やっぱ投げかけるんですよね。ああ、やっぱ母親ってそういうものなのかなとか思いながらね、映画をね、見てしまいました。まあ、あくまでも、まあ、原作があるんですね。原作もどういうふうな画風なのかなとかいうのをね、ちらちら眺めてみたけど、まだね、連載中なんですよね。で、以前アニメ化もされたことがあるっていう、まあ、人気シリーズっていうことだと思います。で、まあ、映画批評サイトのユーザーレビューとかを読んでみると、まあ、原作を読んだ人からはね、俺が好きなシーンが削られてるとか、端折られてるとかいうくだりもあって、まあ、映画っていうのはどうしてもさ、尺の問題があってね、何巻にもわたって単行本化されている人気のさ、漫画作品をね、1時間半とか2時間の枠の中に全部収めるっていうのはできないんですよね。まあ、どうしたってそういう問題はあるにせよね。まあ、僕はもちろん原作とか見てないくて、まあ、映画だけの世界でこの作品を楽しんだわけだけど、まあ、映画のストーリーから、ああ、多分漫画ではこんな描かれ方がしてやるんだろうなっていうのがね、逆に僕は推測できるんだけど、まあまあいい感じでね、一本の映画作品としてね、まとめられていたのじゃないのかなっていうふうに思いました。まあ、映画批評サイト、フィルマークスとかではね、まあまあ4点弱ぐらいの評価がついているので、まあ妥当な線かなみたいな気がしました。ね、暑い中ね、まあこういうふうな青春ものって言われる作品をね、見るのもまあ一興かなと思うので、気になった人はね、涼しい劇場でね、映画鑑賞してみましょうと。はい、最後まで見ていただきましてありがとうございます。またのご視聴お待ち申し上げております。失礼します。